イマジナリーって単語意外といろんなところで聞くんだよな。砂ザメ以外で使うもんじゃないと思ってたのに。砂ザメとあの海外の子供が小さい頃に作るイマジナリーフレンド以外使う機会ないと思うんだけど、意外とイマジナリーってみんな使ってて、あ、イマジナリーブームなんだなって思って見てた。もしかしてイマジナリースナザメがブームの火付け役だったのかもしれない。自意識が吹き飛んでるおじさん、イマジナリースナザメが機嫌だ、イマジナリースナザメをあがめよ。機嫌主張おじさん、イマジナリースナザメが元なんだからスナザメさんに全ての権利は帰属するよな。ブチ切れるかもしれない。イマジナリースナザメが全ての発端だったのだ。まあ、おっくん。最近その崩しすぎてもう誰だか分かんなくなってんだよな。マー君はほんとクズだよねっつって、久々になんか切り抜きでイマジナリースナザメの初版のイマジナリースナザメ見たけどちょっと笑ってしまった。まだ当時ここまで擦ると思っていなかったイマジナリースナザメの初版を買いました。まだあの俺がどうやったらスナザメになるか模索している時の初版のスナザメを見たよ。クソ面白かった。点と点がつながるはマジで無限に言うよな。いやでも面白かったのがさ、スナザメさんってさ、意図してあの点と点がつながっちゃったね真央くんって言ったりさ、あ、脳みそがプーリンになっちまうよって言ってると思ってたんだけどさ、あれ無意識で言ってるらしくてさ、スナザメさんよく言うよねっつって、あれはわざと言ってるもんだと思ってたからさ、スナザメさんそれよく言うよねっつったら、私そんなこと言ってるみたいなこと言ってて、あ、口癖って怖いなって思った。なんかプリンになっちまったっつって、そう、スナザメさんは意図してプリンになってないんで、あれはあの自己プリンなわけ。自己プリン自己プリンプリンプリンなわけよスナザメさんって。結局そう、無意識だったらしい。なんか